二百七十一成信の,の中将は、入道・兵部の京の宮の御子にて。成信の,の中将は、入道・兵部の京の宮の御子にて、形・糸・おかしげに、心映えも糸・おかしゅうおわす。伊予の神・兼助が娘の、忘られて、伊予へ親の下りしほど。 いかに哀れなりけんとこそ覚えしか。暁に行くとて、今宵おわしまして、有明の月に帰りたまいけん脳死姿などこそ。その神、常にいて物語し、人の上など、わろきはわろしなど、のたまいしに。物意味など、くすしゅうするものの、 なおそうにて、もたる人のあるが、ことびとの子になりて、平らなどいえど、ただそのもとのしを、若き人々ことぐさにて笑う。ありさまも、ことなることなし。兵部とて、おかしき方などもきが、さすがに、人などに、さしまじり心などのあるはお前渡わたりに、見ぐるし、など、おせらるれど、 腹ギタなく、知りつぐる人もなし。一畳の院、作られたる一間のところには、辛き人をば、さらによせず、品菓子の帝に、つとむかいて、おかしき小びさしに、しき部の音ど、もろともに、夜も昼もあれば、上も常に、ものご乱児に入れさせたもう。今宵は皆、うちにねん、とて、 南の久しに二人伏しぬる後に、意味じゅう叩く人のあるに、うるさし、など言い合わせて、寝たるようにてあれば、なお、かしがましゅう呼ぶを、あれ起こせ、そらねならん、と、仰せられければ、この表部、起こせと、寝たる様なれば、さらに起きたまわざりけり、と、言いには生きたるが、 やがて、いつ来て、物言うなり。しばしかと思うに、夜、糸を吹けぬ。言の中条こそあんなれ。子は何事をこうは言う、とて、ただ、みそかに笑うも、いかでか知らん。暁まで、いやかして帰りぬ。この君、糸ゆゆしかりけり、さらに追わせんものに言わじ。何をさは言い明かすぞ。 など笑うに、やり戸を開けて、女はいりぬ。勤めて、例の日差しに、物言うを聞けば、雨の忌みじゅう降る日、来たる人なん、意と哀れなる。日頃おぼすかのう、つらきことありとも、さて濡れてきたらば、浮きことも皆忘れぬべし。とは、などて言うにかあらん。さらんを、呼べ、昨日の夜も、 おとといの夜も、それがあなたの夜も、すべてのこのごろは、打ちしきり見ゆる人の、こよいもいみじからん雨に、さらできたらんは、ひとよも隔てじと思うなんめりと、あわれなるべし、と。さて、日ごろも見えず、おぼつかなくて過ごさん人の、かかるおりにしもこんおば、さらにまた、志あるにはえせじとこそ思え。 人の心へなればにやあらん。物見知り、思い知りたる女の、心ありと見ゆるなどおば語らいて、あまた行くところもあり、元のよすがなどもあれば、修行しもえこぬを、なお去りし、意味じかりしおりに来たりしことなどにも、語り継ぎ、身を褒められんと思う人の仕業にや、それもげに、 志なからんには、何しにかは、さも作りごとしてもみんとも思わん。されど、雨の降るときは、ただ難しゅ今朝まで晴れ晴れ叱りつる空とも覚えず、意みじき細殿のめでたきところとも覚えず、まして、いとさらぬ家などは、とく振りやみねかし、とぞ覚える。 月の赤きに来たらん人足も、十日、二十日、一月、もしは、人とせにても、まして、七八年になりても、思い出たらんは、意味中おかしと覚えて、え、大魔中割なきところ、一目包むべきようありと、必ず立ちながら物言いて返し、また、止まるべからんおば、とどめなど失べし、 月の赤きばかり、遠く、物思いやられ、杉にしこと、うかりしも、嬉しかりしも、おかしと覚えしも、ただいまのように、覚える折屋はある。駒野の物語は、何ばかり、おかしきこともなく、言葉も古めき、見どころ多からねど、月に昔を思い入れて、虫ばみたる川掘り取り入れて、もと腰駒に、 と言いて立てるかど、哀れなるなり。雨は心もとなきものと思い知りたればにや、時降るも糸にくくぞある。やんごとなきこと、面白かるべき、尊く、めでたかるべきことをも、雨だに降れば、誘快なく口をしきに。何かとて濡れて、過去ちたらんが、めでたからん。下に、 カタの少々、もどきたる落チクの少々などは、足洗いたるは憎し、汚かりけり、カタは沼のむくるにもおかし。それも呼べ、おとといの夜ありしかばこそおかしかりけれ。さらでは何かは。風など吹き荒々しき夜来たるは、頼もしくておかしゅうもありなん。雪こそめでたけれ。 脳死などはさらにも言わず、仮ぎぬ上のクロードの青色の糸冷ややかに濡れたらんは意味じゅうおかしかるべし。老僧なりとも雪にだに濡れなば憎かるまじ。昔のクロードなどの人のもとなどに青色を着て雨に濡れて絞りなどしけるとか、今は昼だに刻んめり、ただ 老草をのみこそ、かずきたんめれ。えふなどの来たるは、まして、いと、おかしかりしものを。かく聞きて、雨にありかぬ人やはあらんずらん。月のいとあかきよ。くれないの髪の意味じゅうあかきに。ただ、あらず友ともと書きたるを、ひさしにさしたるを。月にあててみしこそ、おかしかりしか。 雨降らん折は、差はありなんや。